松江の音楽編にお越しいただきありがとうございます。私たちは静岡県東部でフォルクローレを演奏しているアマチュアバンドミルカミルカと申します。フォルクローレとはどんな音楽なのかと申しますと、南米にあるアンデス山脈あたり、大まかに言うと昔インカ帝国のあった地域でインカ帝国が成立するはるか前から現在まで人々の生活の一部として奏でられている音楽です。ただいま演奏したのはフォルクローレで最も有名な曲「コンドルは飛んでゆく」でした。1970年代にサイモン&ガーファンクルで有名になりましたが、もともとはペルーで作曲されたオペラの中の一曲です。今日はアンデス地方のさまざまな楽器や文化を少しだけ紹介しながらアンデスの音楽を演奏させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。それでは早速次の曲に参りたいと思います。エンクエントロスという曲で、題名の意味は出会い。皆様との出会いに感謝して演奏させていただきます。
曲はですね、エンクエントロス、日本名で出会いという曲演奏させていただきました。実はこの曲はですね、もちろんボリビアの方で作られた曲なんですけれど、日本とちょっとだけ関わりがあります。実は作曲した方がですね、日系2世のホルフェ・コブリさんという方が、オスカル・コルトバという方と、共同で作った曲です。現地ではもちろん、日本でも大変人気のある曲なんですけれど、人気があるといってもですね、こういう曲やってるグループではなかなか知らないかと思うんですけれど、とっても素敵な曲だと思います。ところで今、メロディーを吹いてた、楽器がですね、サンポーニャとケーナという楽器です。で、ここでちょっと簡単に、楽器紹介をさせていただきます。まずじゃあ、ケーナをお願いいたします。皆さんアンデルソン楽と聞くと真っ先にこのケーナを思い浮かべるのではないかと思います。構造はこれとても簡単で、竹などの筒に指穴を開けて、この吹き口のところを U 字型に斜めに削っただけのとても単純な構造です。これは一番多く使われる最低音がソの笛です。ソは五線譜の下から2番目の音です。そこからだいたい高い方に約3オクターブぐらいカバーできるとても高音の楽器です。この最低音がソの他に、大きいのから小さいのまでさまざまな種類があって、また呼び名も変わっています。この笛の起源はとても古くて、インカ帝国以前の遺跡からも出土されています。原型は人や動物の骨などで作られたものが多く、指穴の数も定まっていなかったようです。しかしこの形になったのはごく近年のことで、現在では西洋音楽に合わせた改造がされ、材質もこの竹などの他に硬い木材だとかプラスチック、それから最近では金属なども使われています。その改造とともに幅広くとても豊かな表現力を持った楽器になってきています。それは上手な人が吹けばの話なんですけど、そのためにジャンルを超えて今では幅広く使われるようになってきています。しかしその表現力と引き換えに楽器としての民族性というのはどんどん失われていっているような気がします。以上、ケーナです。それではサンポーニャの、説明よろしくお願いいたします。はい、サンポーニャの説明です。これがサンポーニャという楽器なんですね。音楽に詳しい人はパンフルートというと分かるかもしれません。笛の中でも非常に原始的な楽器で、片方が閉じてるんですね。昔コーラの瓶を吹くとゴーとかなって遊んだ人いるんじゃないかと思いますけど、原理的にはそれと全く一緒です。ちょっとこうかすれた風のような音がします。サンポーニャでした。ありがとうございます。こちらの方も大きな楽器もあるんですね。サンポーニャ一本一本長さによって音が決まるので、低い音を出すときにはこういうトヨスというこういうふうな長い楽器になります。こんな感じでちょっと息が切れるようなね楽器です。サンポーニャでした。前に、私たちの演奏は黙って聴いていても面白くないので、一緒に皆さんと手拍子なんかして楽しめたらと思います。まずはちょっと肩慣らしで手を上に上げてブラブラブラ、はい、そこから手拍子いきますよ。手拍子の練習です。手が曲をやります。
どうもありがとうございました。日本でも有名な曲「花祭り」でした。さて今の曲でウクレレみたいな大きさのチャラチャラした楽器が目立ったと思いますが、これはチャランゴという楽器です。では楽器紹介をお願いします。はい、今ご紹介ありましたけど、ちょうどウクレレのような大きさ、チャランゴですけれども、これね、実はウクレレと全く同じチューニング調弦なんですね。上からソドミラにさらにもう一本ミがついてるんです。これが、それでしかも各コースが2本ずつ復弦なんですね。ですから、5コースの復弦で10本の弦が張ってあります。今でこそね、こういうふうに、木彫りでね、木を彫ったボディを使ってるんですけれどもこれ何だか分かりますでしょうかね。見えますか。これね、アルマジロなんです。アルマジロの甲羅なんですね。インカ帝国にスペイン人がやってきた時にスペイン人が持ち込んだ弦楽器を真似て、アルマジロの甲羅を使って、作った、ということで今でも作られています。ただ今、ワシントン条約でね、もう入ってきませんけれどもね、こういうような感じでこんな音がします。チャランゴです。ありがとうございました。ではついでじゃないですね。次にギターをお願いします。はい、ついでのギターですけれど、見慣れない楽器がねたくさん並んでいる中、皆さんご存知の、普通のクラシックギターですね。年配の方でしたら、ね、触ったことあるとか、若い人でしたら例えばエレキギターとかね、フォークギター、特に、例えば年配の方ですと懐かしい、例えばこんなのね一生懸命練習したんじゃないかなと思うんですけど、練習したことある人結構いますね。家にまだギターが眠ってますね。きっと引っ張り出してぜひやってください。あと例えばもう少し年配の方でしたら本当にね、間違えましたこんなのね、古賀正夫先生がね、先生と言っちゃいましたけれど、ギター結構流行ったかと思います。モルクロールでは大体こういうクラシックギターを使っているような形になってます。クラシックギターでした。さてフォルクローレで有名なのは最初に演奏した「コンドルが飛んでいく」と今の「花祭り」なんですけれども、他にもフォルクローレが原曲というものがたくさんあります。次の曲をご存知の方も多いと思います。もしよかったら一緒に歌ってみてください。「
は西田幸子さんや荻野目洋子さん、古くはザ・ピーナッツも歌っていたコーヒールンバです。聞いたことあった人？よかったです。もともとはモリエントカフェ、コーヒー豆を弾きながらというベネズエラの曲なのですが、実はルンバではなく、蘭の花を意味するオルキデアというリズムなのです。ベネズエラの曲ですから、もちろん歌詞に出てくるアラブの偉いお坊さんというのは全く関係ありません。遠い国の曲ですので、都合のいいように変えられてしまったようですね。ところでですね、アンデスというと日本とあまり関係ないように思われるんですけども、実は私たちの生活結構関わりがあります。例えばですね、皆さんがよく食べるトマトやトウモロコシ、それからジャガイモも実はアンデス原産の野菜なんです。アンデスではジャガイモを干して保存食にしております。でこの干しジャガイモはチューニョと呼ばれていて、フリーズドライの走りですね。作り方はですね、まず夜ジャガイモを家の外に置いておいて凍らせます。で次に昼間にこの凍ったジャガイモを足で踏んづけて水分を絞り出します。でこれを何回か繰り返すと干しジャガイモのチューニョが出来上がるというわけです。で、調理をする時にはまた水に戻して使うんですけども、弾力が割とあってこう不思議な食感の食べ物になります。で次の曲はこのチューニョを題材にした恋の歌です。で恋人と別れることになった男性が、別れ際にですね、相手の女性にチューニョの花が咲く頃にまた会いましょうとして、と言って去っていくのですが、チューニョは、干しジャガイモですから花が咲くことはありません。もう会えないのですねということを歌った悲しい失恋の歌なんですけども、ラテンらしく明るくノリの良い曲となっております。ではお聴きください。チューニョの花が咲く頃に。
このように失恋の曲の歌も明るくしてしまう南米ですが、一体どんな風景のところなんでしょうか。ということで、次の曲はアンデスの風景を思わせる曲をお送りしたいと思います。高原のどこかでという曲です。この曲はアンデスに古くから伝わる伝承曲「カサルヘタ」という曲に日本人の女性が歌詞をつけた曲です。この歌詞の中に遠くに見えているアルパカの群れ、シークの音が高原に響くというところがありますが、シークというのは先ほど楽器紹介でしましたサンポーニャの現地での呼び名です。本当にアンデスの風景が目に浮かぶような素敵な歌詞です。それではお聴きください。高原のどこかでですね。
ょうか。アンデスの風景が目に浮かびましたでしょうか。こんな感じだったと思うんですけど。さて、アンデスといっても大変広くいろんな音楽があります。特にリズムがたくさんあります。では、このリズムを刻むのに重要な楽器をご紹介します。では、まず太鼓から。こちらのボンゴです。お願いします。はい、こちらがボンボという太鼓になります。虎の皮じゃないです。すいません、間違えました。牛の皮、ヤギの皮。このようになめしてないそのままの皮を使っております。こんな音です。こちらでちょっと張り具合を変えて音を高くしたりします。こんな感じです。簡単ですけど。続きましてリズムを刻むチャフチャスという楽器です。お願いします。これがチャフチャスと言います。これはですね、遠くて見づらいかもしれないですけど、動物の爪で作ってあります。ひづめですね。で、この他に木の実で作ったものもあるらしいです。で、このように振ったりこうやって叩いたりしてリズムを出します。チャフチャスと言います。楽器紹介ありがとうございます。次は古くからある踊るための曲と南米で歌謡曲がポップスに近い比較的新しい曲とのリズムの違いをお聴きください。まずはブエラ・ア・ティ、あなたのもとへ。続けてティエンポ・アル・ティエンポ、時が経てばです。こ
「
ご紹介、してまいりましたが、次は、一部最後の曲になります。最近日本でも知られるようになりましたが、ボリビアやペルーで行われている喧嘩祭りというのがあります。これは農作物の豊作などを願って隣り合う村同士が喧嘩をする祭りなんですが、本当に本気で喧嘩をするので毎年死人が出るようなこともあるようです。この祭りをモチーフに都会で演奏されているのがティンクというリズムの曲です。その代表的な曲、お嬢さんという曲を演奏します。イミリタイという曲です。ティンクのリズム、イミリタイお聴きください。